おはようございます。こんにちは、こんばんは。刹那圭介です。なんか詰まってきているんでね、なんか進展があるようなないようなところから始めていきたいと思います。あるようなないようなっていうのはちょっとなんかもしかしたらっていうのをちょっと感じています。それはね、これですよ。だ、すけ、て、ってやつですよ。これただ助けてって言うだけなんだろうなってスルーしてきたんですけど、もしかしたらこの前の4桁のひらがなカタカナのパスワードのやつに助けてってカタカナで入れたらもしかしたら開くんじゃないかなって思って、ちょっと試していきたいと思います。カットね。じゃあ入れてみますか。助けてねまだ欲しいなってる。カタカナで、あ、え、で、もしかしてこれでいけるんじゃないかなって俺は思った。ああ、違ったー。俺の買いかぶりだったな。違うんか。じゃあなんだろう。4かけた？なんだろうな。マジでわからねえ。死にたくない、死にたくない、死にたくない。なんだろうな、これ。まさかその助けてをひらがなにするとかそういう話じゃないだろうな。それだったらちょっと何してくれてんねん作者って思うからな。さすがにそれはないか。なんだろう。はい、もう何もわからんかった。何もわからんのでね、もう他の実況者さんの実況動画見させてもらって、もう答えだけ見させてもらいましたよ。これでしたよ。なんとね、ここでもこの C はいいやつ、数字のやつでしたよ。あ、開いた。開いちゃったよ、本当に。何かが、中から銃のようなものが、電気のようなものが出た。これはどこのものを押せそうだな。押せそうだなって、もうあのボタンを押そうぜって言うようなもんかよ、もう。なんなん4818、1回で終わりかと思ったらここでも使うんじゃ。それ盲点だったな。なるほどやな。それは分からん。あー、なんか来た、なんか来た、なんか来た。セックス、ちょっと試し打ちでもしようか。死人にはまるで効果ないぞーって何なんそういう、そうなんちょっと、あ、こいつら普通に殺せばいいんじゃそれやろな。めっちゃ早いんやけど、こいつら。あっ、しまった。問題ない。オッケー。攻撃力高そうやな、こいつら、なんか。まだ厄介なんでできたな。あー、ダメでーす。セーブするの忘れとった。こっからか。まだカットね。はい、戻ってきました。まあ銃が手に入ります。銃は装備する必要ないんで、とりあえずセーブでーす。こいつらの定撃じゃ、ほら。定撃。逃げろ、逃げろ。あっち。とりあえず、オッケー。まあ、問題はこっからですよ。他は敵が多いわ、多いわってなるんですよ。あ、敵だと思った、この市民が。とりあえず銃が手に入ったんで、ボタンのところ、どこだったか忘れたけど、行ってみましょう。早ー。あんなん出てくるんかって思ったわな。だからそこで、止まっとくな。正面突破ー。よし。どこやったっけな。ここではなかった。マジでどこやったっけ。久しぶりすぎて忘れたな。あー違う。じゃあこっち行こう。ここではなかった気がするんやけど。よね。やっぱ早いやつ、えげつないぞ。めちゃくちゃ脅威やぞ、もう。やめろよね。じゃあこれは大好きやけん、さっき入ったところやけん、違う。あー早い。命がいくつだっても足らんわ、そんな。
これは使うやろ、応急セット。そのあんな速いやつおったらあかんやろ。やばいやばいやばい。ああもう早い早い早いって言ってんねんお前。もうこんだけでもちょっとスリーアワーの人ぐらいなのに、そんな速いやつおったらあかんやろ。お前そんなとこおるなやって前から言うんだろお前。ほらこれ見てみ、なんだこれやん、もうあかんよそういうん。ボカーッ。ようやく来れた。あの速いやつが猛威振るっとったもんね。この部屋にいたってはね、勢いよくこうやってこう来るんですよ。ここで止まっとくんですよ。もちろんこの状態でこういこうとしたらここで殴られるわけですよ。でもってね、それに対抗してこう突っ切ろうと思ったらね、向こうがこう来て先にここに来るもんやけね、それでもダメージ食らうんですよ。おかしいよこれ、ゲームシステムおかしいよ、赤いよ作者さん、やめてよ。ああなんとかなんとかこれだけどね。 HP やばい。このスパーク銃ですよ。これでスパーク銃ん、あそうか、何ボタンかで撃てるとか言ったな。 S キー、あーすげえ。一階のどっかで大きな音が響いた。一階っていうのが分かるんや、すごいな。すごいなすごいな、これ派手に打ち込んだなこれ。すげえ。じゃあもうスパーク銃いらんだろうな。じゃあ一回ですね、調べていきましょう。いやんけど敵多いよな、あの速いやつも出てきたし。さあ一回だ、速いやつに気をつけろ。はい、いやほんと速い、ほんと速い。でもって、その速いやつに逃げない、いかんし、こういう感じで入り口の角に立つんやけん、立ち悪いよ、このゲーム。作者さん見ようけん、言っちゃいかんところなんやけど、言わせてもらうよ、立ち悪い。これはもう、HP1 なんじゃ、こっちは。まあ、まだ聞いてあるんやけどね。使うしかないな、もう。あ、行けたわ。食らうかと思ったら行けたわ。では、とりあえず1回なんよな。1回もできるとかっていうか、ほんとそう、それ。よし、ああ、もう。課題もあった上に、それを突っ切ろうとするときにダメージ食らうっつう。それがちょっと辛いわな、このゲームの嫌なところやな。一回でどっか変わってことは、もしかしたらここ開いとったりするんか。あー、あかんのじゃ。ここではない。だとしたらどこ開いてなかったっけな。いや、音がしたってことだな、これ。こんなところなかったぞ。ちょっと待って、こんなところなかったぞ。えらい変わりようで。こんなんあるんじゃ。地下への道か。へぇー。新天地、レッツゴー。なんかおばあさん型のやつ。おばあさん型の幽霊おるんやけど。おっそー。おっそー。おばあさん型幽霊やな、ほんとに。おっそー。おっそー。そんなに声力高ないのにすごい悲鳴あげよる。これで戦わんでも避けて通れそうな。なんこれ、墓場、すごい偉いとこ来てしまったな。こいつ調べてもなんもないし。いやー、なんか怪しげな水であったり墓。え、ちょっと待って。特に気になる本はないって、なんで本なん。
物はないでいいやん。なんで本なん、ここまで本なん。作者さん、手抜きしたな、あんた。なんか一つぐらい置いてあったりしそうやな、なんて思うな。ないんかい。じゃあ次進んでいこうか。こまめに整備しとこう。ちょっと待って、HP 満タンになったし、音楽変わったし、なんかおる、なんかおる、なんかおる。なんこれ。うわぁ。本当に人間じゃない。もはや化け物。ボルト・ディートリヒ大司教。ボルト・ディートリヒ大司教？うぐかか。これが、不死の姿。なんだ、喋れるんだ。私はここから脱出したいの。邪魔しないで。死にたくない、死にたくない、死にたくない、死にたくない。私は不死身、死なない、死なない、ぐがー。こっちも脱出したいし、すぐ終わらせるよ。あー、できおい、できおい、早いやー、早いやーって言うけど、ちょっとゆっくりやな、いつもやる、いつもだってなって。とりあえず周りのやつ全部潰して。ラスボスか、もしかしてこれ。ちょうどラスボスか。あれ？あー、ギョルギョル、でかいやつギョル、あー、早い早い、あいつ早い。あんな見た目で早いぞ。あんな見た目で走り出したら早いぞ。とりあえず周りのやつ全部倒そう。あいつ、あいつ、あいつ、みんな来て。あれ？ちょっと待って、ちょっと待って。一発食らわしたら、ちょっとイベントに入ったよ、ちょっと。バカなガガガ、この私が、ただに、教会の出口の鍵を手に入れました。ちょっと待って。やった。おまけに教会の出口の鍵もゲット。早くここから出なくちゃ。ちょっと揺れよる揺れよる。セーブ、セーブ、なんか知らんけど、セーブ。なんかやばいぞ。なんか早出な、まずいような感覚がある。出口ってことはあれか？なぜか開かないのところ？もしかして。お、ゾンビとか、ゾンビじゃないわ。幽霊とかおらんな。よし、行けー。出れたー。私は無事に脱出し、後にあの教会は全壊してなくなってしまったらしい。犠牲者の数、約4871点に上回った。どういうこと？ルート1、閉館。あ、そうか、これ、エンディング3つあるとか言ったな。まさかの、これで終わりだった。これで1周目終了って話になったんか。じゃあ、あとの、エンディング2つの出し方知りたいな。ちょっと気になるな。他の2つでどうなるかっていうのをさ。てか、ラスボス意外と弱かったっていうね。予想外に弱かったな。一回攻撃ぶつけただけで倒せたな。どういうこと？あ、それとなんかあれよ。あの赤い炎の幽霊、なんて名前だったか忘れたけど。あれ、マイナス1とか言うて、全部拾って渡してくれとか言うて、マイナス1個だねとか言うて、なんか渡そうと思ったのに、渡そうと思ったのになんか、受け取ってくれんかったっていうのもあったけど、あれどうすればいいんだろう。はい。まあ、とりあえず、ね、何はともあれクリアできましたね、一周目。このゲーム、エンディング3つあるって聞いたんですけど、残りの2つの出し方がわからんのよね。やけん、まあ、残りの2つはちょっと厳しいかな、やるにしても。はい。というわけで今回はこの辺で、ご視聴ありがとうございました。See you again.